はいどうも皆さんこんばんは、ゆうです。今回はバージョン 1.33 が配信されたので、早速ね、そのアップデのまとめということでやっていきたいと思います。まず 1.33 のパッチハイライトはこんな感じになっています。サブステーションゼロっていうところが追加されたみたいですね。で、落とされたアイテムの収集範囲を拡大。で、コスメティックベンダーが販売してるアイテムのプレビュー閲覧が可能。これなかなか便利ですね。で、拠点でね、このように走れるようになりました。これ割と便利です。で、鉄の柵、これもね、乗り越えることができます。あとは字幕クローズドキャプションのテキストサイズの変更が可能ということで。まあ、今まで、この文字ちっちゃかったなっていう方は大きさを変更することができるようになったということですね。オプションの、字幕のテキストサイズ。これを、ま、大にすると、人間には驚かされて結構でかくなりましたね。まあ、こんな感じで会話がでかくなって結構見やすくなりました。あと他に最大のサイズあるんで、サイズがね結構増えたのありがたいですね。で、字幕表示がオンになった際、カットシーンでクローズドキャプションが自動的に表示されなくなった。あと、アベンジャーズイニシアティブにて拠点内の移動が速くなった。これですね。移動が速くなった。走れるようになりました。で、AI 仲間の改善、プレイヤーの蘇生など、メガハイブの報酬を改善。これが一番嬉しいです。で、完了時、メガハイブの完了時に絶対エキゾチックが出るようになっています。しかも、2個。2個も付与されるっていう最高の状況です。で、バグによって消失したアイアンマンのアイコニックコスチューム。これまた減ってた、消えてたみたいなんですが、増えたと。で、新コンテンツ行きましょう。まず、新拠点。シールドサブステーションっていうところができました。ですね、これの行き方は、O テーブルの太平洋北西部の画面。これですね。この画面にしていただいて、四角ボタン長押し、もしくは開いて拠点まで移動を押せば、新しい新拠点に行くことができます。そして新ミッション。タキオンの裂け目っていうのがね、追加されたということですね。何かがおかしい。詳しいことは直接話すわ。ウォーテーブルに現在地の座標を送ったわ。直接会って話しましょう。まあ、とても便利な拠点になっているのと、まあ、このようにストーリーがあるっていうのは初めて今知りました。あ、で、新ミッションのタキオンの裂け目っていうものなんですけど、このシールドサブステーションの、まあ、ミッションをクリアしていくと、おそらく出てくるんじゃないかなと思います。あとはキャンペーンリアッセブル&アベンジャーズイニシアティブの修正はこんな感じですね。そしてマルチプレイ&マッチメイキングの改善はこちら。そしてユーザーインターフェースのアップデート内容はこちらです。はい、続いて戦闘のアップデート内容がこちらですね。まあ、クライオアダプトイドが弱くなったのかな？調整されていると。そしてギアチャレンジ報酬の調整、こちらです。またエキゾチックギアの属性が改善されているみたいですね。あと最後にプラットフォーム別の修正ということで、こちらですね。アベンジャーズ、シールドのサブステーションゼロへようこそ。フューリーはここも秘密にしてたんだけど、これからはシールドの新しい作戦基地になるわ。おお、すげえ。優秀な諜報員と連絡を取ったわ。顔なじみのものも多いでしょう。挨拶が済んだら私のオフィスに来て。ここが新拠点。あ、いいですね。新拠点でスクリーンショット撮っとこうかな。はい、ということで新拠点やってきたので、まずどんな感じになっているか見ていきましょう。なんだちょっと待って、なんで英語になってんのまあ、という謎の仕様もあるんですが、おそらくここからね、新ストーリーが始まっていくんじゃないでしょうか。めちゃくちゃ広いな。新拠点の、あ、てか何気にマリアヒルと会うの初めてじゃない？あえて嬉しいわ。今後は直接やり取りをする必要性が増える。ホログラムじゃ限界があるからね。これから話すことを口頭無形だって思うかもしれない。でも
本物の脅威だったことはピム博士の保証付きよ。相変わらず字幕が早いですね。タキオンストームと呼んでるわ。各地の調査に経験豊富で実力のある特殊部隊が必要なの。あなたたちは候補として完璧ね。必要に応じてうちの捜査官が協力するわ。モラレス捜査官がタキオンストームの追跡に志願してくれた。報告は彼女にして。さあ、タキオンストーム計画を立てる。アリサンデ・モラレスと話すと。話しに行きましょう。あ、ここか。ねえ、ちょっとまた会えて嬉しい。一緒にこの作戦に関われて光栄よ。タキオンストームは世界中で起こっていて、数も日を追うごとに増えてる。原因も理由もわからないけど、なんとかして突き止めないと。今発生してる混乱と関係があるんじゃないかしら。例えるなら時間のしゃっくり、それか強烈なデジャブね。タキオンの混乱が断続的に起きている場所を特定したわ。ここから始めるのが一番ね。さあ、新たな目標、タキオンの調査。あ、出ましたね。大テーブルを使ってミッション、タキオンの裂け目を開始する。この紫のやつが新コンテンツですね。しかも、なんと、これ、オンラインなんですよね。オンラインのエンドコンテンツが、ついにやってきたって感じですね。で、一応内容、さっきのおさらいをしておくと、時空の亀裂は、新ミッション、タキオンの裂け目を通して調査するようになり、そこでコズミックギアと呼ばれる新ギアを入手できます。タキオンストームにより、プレイヤーは少しずつダメージを受けますが、ヒーローエネルギーは通常よりも早くチャージされます。また、プレイヤーがミッション補正極点発動中に、時空の亀裂を通過するとタキオンの裂け目に滞在できる時間が延長されます。タキオンの裂け目はゲーム終盤に取り掛かるコンテンツのため、パワーレベルが140以上のヒーローのみ参加可能です。で、これらのミッションは1日1回、1回発生し、毎日入れ替わるということで、で、このミッション、やるごとにその体力が減っていくっていうのがなかなかきついので、やっぱ防御レートの部分ですね。しっかりと上げて挑んでいくのがいいんじゃないでしょうか。まあそしてね、何より嬉しいのは、みんなでできるエンドコンテンツがついに来たっていうことですね。まあなのでこのタキオンの裂け目は割とカバラが必須だったりする感じがしますね。で、一応ミッションの補正の極度を、極点のところを見ると、目標達成までの時間が制限されるっていうのがあります。で、実はね、ギアのところに、パークにですね、タキオンの裂け目に関するパークも、前からね、ちょっと確認できていて、あったりしてたんですけど、まあ、そのパークが、さっきのミッションで使えるようになったってことですね。あるかな？今のところちょっと見えないんで。で、一応、アリサンデ・モラレスはここで受けられて、あと他のキャラクターはどこでしょうね。あ、ありましたね。インヒューマン・アライアンス・ネットワーク。ここで受けられるみたい。サラ・ガーザー。現場には出てないの。現場にはいないっぽいですね。で、キャラクターはここで変えられるって感じですね。で、どうやら、ファンクション・ベンダー、ギアもらえる人に関しては、シールドの人しかいないっぽいですね。インヒューマン側のファンクションアイテム、ファンクションのギアを売ってるやつに関してはやっぱアントヒルに行かないともらえない感じになっている可能性がもしかしたらあります。ということで、まあ、今回のアップで新拠点ここで追加されていよいよ新しい物語が追加されていくんじゃないかということで楽しみですね。よかったら皆さんもやってみてください。よかったらチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画で。